join me, 48 Hours correspondent Erin Moriarty, on my podcast, My Life of Crime, as I take on true crime investigations like no other. This season, I'm looking into the labyrinth of crime and secrets within families. I'm cutting straight to the evidence and talking to the people directly involved, including investigators and the families of victims. Listen to My Life of Crime with Erin Moriarty wherever you get your podcasts. この時間はズームアップ。毎週月曜日は政治です。ジャーナリストの鈴木哲夫さんです。鈴木さん、おはようございます。はい、おはようございます。さあ、ゴールデンウィークが終わりまして、はい、今日5月8日から新型コロナウイルスが感染症法上は5類に引き下げられることになりましたね。はい。これまあ、とにかく3年間ですね、うん、まあ、一つ大きな本当に節目、っていうか、まあ、出口というのかな、だと思うんですが、はい、これね、実はやっぱりこの厚生労働省取材したりですね、まあ、それから先週はちょっとコロナを受け入れてきた、病院のね、医療関係者の方なんかも取材できたんですけど、はい、やっぱりまだまだ、僕ら慎重に、この出口、まだこう、一歩踏み出していかなきゃいけないって感じしたんですね。で、その医療関係者の方もおっしゃってたんだけど、はい、よく我々マスコミがね、私なんかもそうなんだけど、インフルエンザと同じ5類にっていう表現するじゃないですか。そうですね。うんうん。でもね、その先生言ってたのは、いや、まだインフルエンザではありませんよと、ね、その表現はちょっとね、まだどうなのかなと、まだまだ移行期間でね、私は 4.5 類ぐらいに考えているっていうんですね。僕はなんかその先生がそうおっしゃったんで、もうちょっともうガーンとこうやられた感じがして、そうだなと思ったんだけども、まだまだその残されているような課題とかいっぱいあると思うんですね。でね、これやっぱりこう永田町取材しててもそうなんだけど、なんかね、もう全部地方に丸投げの感じがあるんですね、地方自治体にね、はい、で福岡県なんかも、例えばこれコロナの受け入れ病院を600床ぐらいね、確保していくんだまだ当面はみたいなことを、まあ、やってるように他の全国の都道府県なんかもそれぞれいろんなことを、まあ、やってるんですけど、まあ、それぞれ、地域地域によってで、その例えば医師会との関係とかですね、いろんな地域事情も違うわけですよね、だから本当にこの受け入れ病院っていうような受け入れ病床みたいなものが当面継続されるのかどうか、それで、例えばインフルエンザと同じなんていうと、我々ほら町医者っていうかな、そのクリニックとか療養所とか診療所とかそういうところにパンと行きますよね、はい、で、じゃあそういうところが全部ですね、これからじゃあ、はい、インフルエンザと同じようにコロナを受け入れるかというと、まあ、医療関係者を取材するとそう簡単にはいかないっていうんですよ。で、やっぱりまだコロナ感染力が強いしね、それからやっぱそのじゃあ小さなそのクリニックとかそういうところで、例えばその発熱の人が来た、実はコロナだった、じゃあそれが感染しないように例えば病院内の設備がちゃんとできてるかとかですね、いろいろ考えると、やっぱりいや、そういうそのクリニック診療所はそう多くないってわけですよ。そうするとこういうところはそのいくら指導されてもですね、いや、うちはちょっとコロナをお断りですとかね、そういうふうなことになるだろうと。だから、まず医療体制そのものがね、その、インフルエンザと同じってわけにはまだいかないんですよ、というようなこと言ってましたよね。それから、これ、田畑さんね、僕、よくコロナ難民っていう言葉を今までずっと取材で使ってきたんですけど、さあ、これで5類になりましたって言ったって、この3年間苦しんできた人たちたくさんいるわけですね。そうですね。で、この人たちの問題って、じゃあこれからどうなるのって、この辺がね、どうも我々なんか、こう、明るい方に向いちゃうけど、その人たち引きずってる、例えば、後遺症の人たちですね。
この後遺症外来っていうのはやっぱりもう相変わらず大変な状況なんですよね。長引いてる方が多いようですもんね。そうなんですよ、うん、それで因果関係がはっきりしないっていうことで、うん、その特別にじゃああなたはコロナの後遺症だからね、うん、例えば会社も休んでいいですよなんていう仕組みにはなってないわけですよ、うん、だからこういう人たちはいやどうも仕事行けないって仕事が要するに解雇されたりとかですね、うん、この後遺症のが、まあ、人たちをどうするのかっていう問題が一つまだ残ってますよね、うん、それから私はいつも言うんだけどこれこの3年間で中退した大学生、とか結構いるんですよ。つまりリモート授業に慣れなくてね、学校を辞めていったとかね、これ2021年度だったかな、だいたい年間で3万人ぐらい中退者学校辞めてる大学生とかいるんだけど、もうこの中でこの3年間でもうコロナが理由でっていう人どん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 増えてるわけですよ、こういう人たちの例えば復学とかですね、学費の問題とかですね、こんなのもじゃあどうすんのって話でしょ。そうですね。それからやっぱり倒産した企業たくさんあるわけですよ、でこういう特に今年の3月で閉めたなんていうところもたくさんあるわけでね、まあ、こういうところの再チャレンジというのかな、こういうものにどういうふうに、つまりコロナ難民の問題っていうのはまだずっと残ってるわけですよね、そしてやっぱ僕最後に言いたいのはやっぱ教訓としてね、これだけのことを、これだけの犠牲者の中で今ここにあるっていうことは、じゃあ今後ですよ、また同じような感染症が起きたときに我々何をすればいいんかっていうね、そこをやっぱりねもっとしっかり僕は厚労省国会議論しなきゃいけないと思うんですね。そうですね、この3年余りの対策に対しての検証っていうのをしっかりしてほしいですよね。そうなんですよ、でね、例えば医療法の改正とか、例えばね、こういう時になったら、まあ、すごいこれ医師会なんか反対するかもしれませんが、例えば強制的にその病床を確保するようなね、例えば強制力みたいなものをこれもっと必要なんじゃないかと、これ 法律変えなきゃいけないですよね、それからこれは立憲民主党なんか一生懸命やってるんだけど、かかりつけ医制度ですね。要するに安心してじゃないけれども自分の病気に関してやっぱりこのお医者さんに、特に高齢者だけはそういうかかりつけのような仕組みを作った方がいいんじゃないかとかですね、もう結局どこも行けなくて家にずっといて、そして亡くなったってことは山ほどいるわけだから、そういうかかりつけ医制度っていうのはできないのかとかですね、あとはやっぱり公衆衛生学、これも私ずっと言ってきましたけど、日本ではその公衆衛生学というその、まあ、学問があんまりこう、行われないんですよね、義務教育の中でもね、これ医療関係者しか、これどういうことかって、なぜマスクをつけるのかとかですね、そういうことなんですよ。それで、ただ周りがつけてるからつけるとかですね、外しにくいからつけたままとか、なんかそういう議論すごく最後になって多かったけど、いやマスクっていうのはこうだからつけるんです、つまり換気が良くて人がいなければ外していいんですよっていう、こういうしっかりとした公衆衛生学のね、そういうものを例えば小中学校の授業の中に取り入れられないかとかですね、そういうのやってればね、マスク外さないなんて多分議論起きないんですよ。そうですね、マスクはこうだからするんだって、だから政治にその科学があまりにも足りないっていうのが今度分かりましたから、そういうねこととか、だからこれねやらなきゃいけないことたくさんあると思うんですね。そうですね、まあ、これまで幸いにも日本っていうのはパンデミックっていうのはそんなに経験してきてないからこそ、そういう、まあ、衛生学問的なこともちょっとおろそかになった部分があったかと思うんですが、いやそうなんです、でちょっとこれを生かさないといけないですよね、この3年も。そうそう、喉元すぎればじゃないけどね、なんて、いや、もちろん良かったし、これから前向きにみんな頑張るんだけど、やっぱりその取り残されてるものはまだ多いんでね、で僕はもう最初に象徴的だなと思いましたけど、そのお医者さんがね、いや、インフルエンザと同じ5類にっていう表現は使わない方がいいですよ、まだ 4.5 類、そう思ってやりましょうって言って、これはね、僕、非常に象徴的な、言葉だなと思いましたね。そうですね、まあ、5類がどういう他に分類される症状があるのかっていうところで説明として分かりやすいようにっていうので、まあ、
インフルエンザと同等の5類にっていう言い方をしてしまうんですけど、取りようによってはあインフルエンザと同じになったんだって受け取る人もやっぱいますよね、うんうんうん、いやそうです、ね、で確かに医療費なんかはね、インフルエンザと同じぐらい払わなきゃいけないとか、まあ そうですね、そうなんだけれども、症状が同じってわけじゃないですからね。そうそう、だからまだ 4.5 なんだと、ね、でやんなきゃいけないことまだありますよっていう、そういう気持ちをちょっと一回持った方がいいのかもしれないですね。そうですね、伝える我々もちょっとそこの辺は気をつけたいと思います、うんうん、そうですね、はい、鈴木さんありがとうございました。ありがとうございました。はい、どうも、ジャーナリストの鈴木哲夫さんでした。HKT48 の柳瀬玲也です。 RKB ラジオでお送りしているガールズパンチ HKT48 の桃地山ラジオ局ポッドキャストでもお楽しみいただけます。 Apple、Spotify、Amazon Music、Google ポッドキャストなどで桃地山ラジオ局と検索してフォローをお願いします。